はい、皆さんこんにちは。今回の動画のテーマは、勝てるようになるまでやった過去検証のやり方を実演付きで解説。過去検証をなくしてはトレードで勝てるようになるのは不可能と言ってもいいぐらい、過去検証は重要なものですが、具体的に何をどうやったらいいのかわからないという方、なんだか大変そうだけど、本当にそんなの必要なのかと、その重要性についてまだピンとこない方もいるかと思います。そこでこの動画では、過去検証がなぜ重要なのか、過去検証を行う目的は何なのか、このような疑問に答えつつ、過去検証のやり方を実際にチャートツールであるトレーディングビューを使って実演付きで解説します。過去検証をこれからやっていこうと思っているので、その方法を知りたいという方はもちろん、過去検証を今現在行っている、やったことがあるけれども、その方法でいいのか今一つ自信がないという方、今回紹介する内容は僕が実際に勝てるようになるまで繰り返した過去検証の方法がベースになっています。動画を最後まで見ていただくことで過去検証の重要性や目的、やり方がわかるということはもちろんですが、勝てるようになるにはどういうことに気をつけて取り組まないといけないのかがわかるようになっています。ぜひ最後までご覧ください。それでは早速本題に入っていきましょう。過去検証の実演に入る前にですね、過去検証はなぜ重要なのか、またその目的は何なのかという点をお伝えしていきたいと思います。この点を理解していないと誤った方法で行って時間を無駄にしてしまうということにもなりかねませんので、まずこの点をしっかりと押さえるようにしてください。トレードは確率、統計のビジネスとも言われます。どんなに強いトレンドが出ていても、どれだけ教科書に出てくるような綺麗なチャートの形をしていても、どんなに完璧に見えるセットアップが現れたとしても、何が起こるかわからない、常に不確実性が伴うのが相場の世界。レンジを上にブレイクしたからといって、そのまま上に上昇していくとは限らず、相場の神様が下に行くと言ったら下がっていきます。相場の世界と一般の世界の大きな違いの一つとして、正しいことをしても間違うという点が挙げられます。僕らが普段暮らしている一般の社会では、ルールを守っていればそれほど間違いが起こることってありません。赤信号になればみんな止まりますし、電車がホームに止まればみんなドアの前を開けてくれます。でも相場の世界では青信号だから進んだのに横から車が突っ込んでくるってことが往々にしてあるわけです。たとえ自分の中では正しいと考えているルールに沿って取引を行っても、不確実性が高い世界なので、先ほどの神様の例ではないですが、不可抗力によって期待する結果が得られない、間違うということが平気であるわけです。ですので、皆さんが相場で戦っていくための武器、取引手法が大体どれぐらいの有効性を持って機能するのかを、あらかじめ数字、確率的に把握しておく必要があるんです。トレードは確率、統計のビジネス。これは重要なキーワードですので、しっかりと覚えておきましょう。では次に過去検証を行う目的について見ていきましょう。こちらはリアル資金でのトレードを始めるまでの流れを説明した図なんですが、一般的にはこの流れを経て実資金のトレードを開始するのが望ましいとされています。左から過去検証、フォワードテスト、そしてリアル資金でのトレードという流れです。これスポーツに例えると、過去検証が普段の練習、素振りとかシュート練習、走り込みといったものに該当し、フォワードテストが練習試合ですね。そしてリアル資金トレードが大会とか公式試合といった具合に、そんな感じでイメージするとわかりやすいと思います。まず一番左が過去検証、バックテストと呼ばれるものですが、過去検証を行う目的というのは主に2つあります。まず1つ目が手法の有効性を検証するというもの。これは冒頭でもお伝えした通りですが、勝率とかリスクリワードがどの程度見込める手法なのか、過去一定期間のチャートを用いてデータを集めます。リスクリワードというのは取引を行った時に被る可能性のある損失額と得られる利益の期待額の比率です。期待値なんて言われたりもします。この点は動画の後半の過去検証の実演のところで詳しく解説します。そして2つ目の目的がエントリーや決済、損切りの練習を行うというもの。先ほどスポーツの例えの話をしましたけれども、練習することなしにいきなり練習試合に臨んでも結果は出ませんよね。普段シュートの練習をしていない選手が、いきなり練習試合でゴールを決められるのは、よほどの天才肌を除いて想像しにくいです。また練習試合をすることなく、いきなり大会や公式戦に臨んだところで、スポーツをやられていた方はわかると思いますが、試合感みたいなものが欠けていたり、試合運びのような駆け引きの能力が不足していることで、実力的には勝てる相手にも勝てないということがあると思います。トレードもそれと似ていて、しっかりと練習を行った上で取引手法がきちんと実行できるレベルにまで持っていかないと、いざリアルタイムの相場を目にした時にどうしたらいいか悩んでしまうということになりかねません。
そういう理由もあって、このようなプロセスを経ることが必要だということですね。そして今回の動画では、ここの過去検証の部分を扱っているということになります。それから過去検証の実施期間ですね。どれぐらいの期間分過去検証をしたらいいですかっていうふうに疑問を持たれる方もいるかと思いますが、これは具体的に何年分といった答えはありません。手法に対する疑問点が解消するまで、その取引を行っていく自信が確立できるまで、またデータを集めるという観点では最低でも数年分は実施が必要だと思います。また過去検証の実施方法なんですが、これは Excel などの表計算ソフトを使って机上で行います。この時点では必ずしも口座を開設したりする必要はありません。続いて真ん中のフォワードテストなんですが、まず目的に関しては過去検証と同じです。過去検証との違いは何かというと、過去検証が過去のチャートを用いて行うのに対して、フォワードテストではリアルタイム相場を使ってこの①と②それぞれを検証するという点です。動画の後半の実演のところで実際の過去検証の様子をお見せしますが、過去チャートを使ってコマ送りで検証している時と違って、実際にリアルタイムのチャートで検証するときには、待つという作業が発生します。この本来トレードすべきところまで待てないという悩みを持っている方も非常に多いかと思うんですが、この待つというプロセスを含んで実際に過去検証で得られた結果と同等のものが得られるかどうかをリアルタイム相場で検証するのがフォワードテストです。またフォワードテストで用いる口座はデモ口座かリアル資金口座のどちらも可能なんですが、リアル資金を用いてフォワードテストを行う場合には、過去検証では発生しない利益を得た時の欲や資金を失う恐怖といった感情、負けた時にお金を失うという痛みが発生します。こうした待つという作業、実際にお金を失う、得るという心理面の影響を含めて検証することができるのがフォワードテストです。投資もトレードも究極的には心理面、マインド面が大きく影響してきますので、そういった状況においても自分の手法をルールを持って運用できるのかをテストするという重要なプロセスです。デモ講座だと勝てるんだけれども、リアル資金だとうまくいかないという方は、この心理面が影響している可能性が高いですので、そういった方は少額のリアル資金を使ってフォワードテストを実施してみるといいと思います。期間についてなんですが、相場には季節要因というものがありますので、夏のバカンスシーズンや年末年始というのは市場参加者が少なくなりますし、月末や期末、そういった季節要因も考慮すると、最低1年の実施を僕はお勧めしています。口座については先ほどもお伝えした通り、デモ口座でも少額のリアル資金口座でもどちらでもいいですが、僕は圧倒的に少額資金のリアル口座をお勧めします。理由は人は痛みを伴わないと学ばないからです。人によって金銭感覚、事情は異なりますので、一概にいくらくらいとは言えませんが、この金額を失っても特に困らないが、痛みを感じる金額で行うのがいいでしょう。それではここからは実際に過去検証のやり方を実演していきたいと思います。検証を行うときに必ず押さえるべき前提というのがあって、それが検証する条件を決めるということ、そして検証する手法は一つに限定するということです。まず最初の検証する条件を決めるという点なんですが、例えば皆さんが移動平均線のゴールデンクロスを利用した手法を使っているとします。この場合、ゴールデンクロスが発生したら次の瞬間にエントリーするのか、それともゴールデンクロスが発生した後に移動平均線まで再び押しを形成するのを確認してエントリーするのか、事前に条件をしっかりと決めるということです。動画の前半でお話しした過去検証の目的を思い出してもらいたいんですけども、過去検証の目的の一つは手法の有効性、具体的には勝率とかリスクリワードの数字のデータを集めるということでした。であれば、その数字を出すにあたっての条件をしっかりと定めておかないといけないということになります。それから2点目の検証する手法は1つに限定するというのは、1回の検証作業で検証する手法は1つに絞って行うということです。移動平均線のゴールデンクロスの手法も、ボリンジャーバンドと RSI を使った手法も同時にまとめて検証するのは控えた方がいいということ。これは単に頭がごっちゃになると思います。ですので、1つに絞って行いましょうということですね。はい、それではですね、ここからは実際の検証作業をやっていきたいと思うんですが、今回は使っている方も多いと思われる移動平均線ですね。移動平均線のゴールデンクロスとデッドクロス、これを例にとって進めていきたいと思います。今回検証を行う条件なんですけれども、このような条件でいきたいと思います。まず移動平均線の期間については、日足の50日移動平均線と100日移動平均線、それから4時間足では20と50の期間の移動平均線を用います。また環境認識については日足で行います。そしてエントリーは4時間足とします。
日足で2つの移動平均線のゴールデンクロスが発生したら、今度は4時間足でゴールデンクロスが発生するのを待って、発生したらその押し目でロングのエントリーをする。このような条件で検証してみたいと思います。売り側についても同様に、日足の2つの移動平均線がデッドクロスしたら4時間足に切り替えて、4時間足がさらにデッドクロスしたら戻り目でショートをエントリーするという形です。利益確定の目標値は今回はリスクリワード3で固定します。損切り位置は直近の高値安値にしたいと思います。そしてリスクリワード1のポイントまで伸びたら損切り位置を縦値に移動すると仮定していきたいと思います。今回検証する銘柄ですね、何でもいいんですけども、せっかくですので FX の中でも普段皆さんがあまり見ないであろう銘柄をピックアップして、カナダドルと日本円のクロスペア、カナダ円でやっていきたいと思います。検証はトレーディングビューのチャートを使って行います。過去検証の専用ソフトなんかも出ていると思いますが、トレーディングビューにも過去検証するリプレイ機能というのが備わっていますので、今回はそれを使いたいと思います。データも自動で集計することが可能です。またトレーディングビューで使える過去データの量はプランによって異なります。僕はプレミアムプランというのを使用しているので、かなり過去のデータも遡ることができるんですが、無料プランや他の有料プランだと閲覧できる過去データに制限がありますので、その点だけご了承ください。過去検証を行うときのリプレイ機能なんですが、チャートの一番下にあるですね、このリプレイトレードという画面を開きます。そうするとこのような画面が表示されますので、このバーリプレイを開くというところを押します。そうするとこのような画面に切り替わります。ここにですね、実際に過去検証で行ったトレードが一覧で表示されて、関連する様々なデータが表示されるといった形です。ここの歯車のボタンを押すと、このように過去検証を行うときの初期資金であったりとか、口座の通貨、それから手数料なんかも設定することができます。今回はデフォルトの設定のまま行いたいと思います。それからチャートの設定も確認していきましょう。今、日足を表示しているんですが、移動平均線を2本表示しています。赤の移動平均線が50日の移動平均線、緑が100日間の移動平均線です。インジケーターの設定を確認していくと、期間50と設定しています。それから移動平均線のタイプに関しては SMA 単純移動平均線としています。もう一本の移動平均線に関してもこのような形です。100の単純移動平均線が設定されています。続いて4時間足のチャートです。普通の移動平均線が2本とジグザグの移動平均線が2本表示されていることがわかると思います。まずこの赤の滑らかなラインの方なんですが、これが20期間の移動平均線を表します。同じように緑の滑らかなラインが50期間の移動平均線です。こちらもインジケーターの設定確認しておくと、このような形で20と50の移動平均線が設定されています。それぞれの移動平均線のタイプは SMA です。通常ですね、トレーディングビューのインジケーターを使うと、一つのインジケーターで移動平均線1本しか表示できないんですが、このインジケーターを使うと、一つのインジケーターで最大3本の移動平均線を表示することができます。このように MA1、MA2、MA3 というように、3本の移動平均線の設定をすることが可能です。また移動平均線のタイプに関しても、SMA や EMA をはじめとするこのような複数の移動平均線タイプから選択することができます。このインジケーターは僕が開発したものですので概要欄にリンクを貼ってあります。移動平均線使っている方多いと思いますが、インジケーターの数の節約にもなると思いますので使ってみてください。それからジグザグのラインが2本走っていることが確認できると思いますが、これは先ほど日足で確認した50日の移動平均線と100日の移動平均線を表示しています。つまり上位足の移動平均線を表示しているということですね。このインジケーターに関してもオリジナルで開発したものですので、概要欄にリンクを貼ってあります。興味ある方はぜひ使ってみてください。それからチャートをコマ送りで進めるときなんですけれども、画面の下側にあるバーを選択というメニューの横にある印をクリックすると、開始時点を選ぶこともできるんですが、今回はランダムに開始場所を選択したいと思います。ランダムに選択というところをクリックします。そうするとですね、今、チャートが、1984年ということになって、これだとですね、4時間足のデータはおそらくないですので、もう一度選択し直したいと思います。今、チャートがですね、一番右端のところで、2011年の9月ということになっていますので、ここから始めていきたいと思います。現時点での状況を確認すると、ここのポイントで日足のデッドクロスが起きていて、そこから下落に転じていますので、4時間足に切り替えていきたいと思います。4時間足の様子です。チャートの右端の部分ですね、少しレンジっぽい状態にはなっているんですが、この一番右端のポイントのところで4時間足の移動平均線、デッドクロスが起きそうな状況になってますので、ここからの様子を見ていきたいと思います。今ここのポイントでデッドクロスが発生しましたので、売りのエントリーをしていきたいと思います。今回なんですが、このデッドクロスが発生する過程で生じたこの下げありますね。
この下げに対する戻り売りを狙っていきたいと思います。はい。まず直近のこの下げの部分に対して、フィボナッチを引いて、ちょうど半値水準まで戻ってきたところで売りとしたいと思います。はい。ちょうど今 50% の戻りの水準に到達しましたので、ここでエントリーという形にします。損切り位置は直近の高値の上ですね。それから先ほどの条件のところで説明した通り、今回はリスクリアード1の値幅が達成した時点で損切りを縦値に置くという形にしましたので、一旦ですね、リスクリアード1の水準をこのように表示しておきたいと思います。はい。それから過去検証の途中でエントリーをする場合ですね、この画面の下に表示されている売り買いのボタンを押すことで仮想のエントリーをすることが可能です。それからこの真ん中の数字のボタンですね、これを押すと取引サイズ、ロットサイズを変更することができるんですが、今回はデフォルトの数字のままとしたいと思います。はい。ではすでに 50% の戻りの水準到達していますので、ここで売りエントリーとしたいと思います。はい。そうするとですね、このようにチャート上にポジションを持った旨表示される形となります。では、この後の予想を見ていきましょう。はい。一旦ですね、リスクリアード1の水準に到達しましたので、この時点で損切り位置を縦値に移動したというふうに仮定したいと思います。ちょうどここがエントリーのポイントですね。はい。で、今回リスクリアードの目標値3になってますので、そのポイントをですね、チャート上にこのようにマークしておきたいと思います。では、この後の様子見ていきましょう。はい。今回はリスクリアード3のポイントまで到達しましたので、ここで決済ということになります。決済するときは、この右下の全決済のボタンを押すとポジションがクローズされます。今このようにですね、利益3351円という形で表示されました。トレーディングビューのこのリプレイ機能ですね、過去検証の結果を自動でデータ集計してくれるっていうのはいい機能なんですけども、一方でエントリーの価格や決済の価格を差し値ですることができません。ですので、今回はちょうどリスクリアード3のポイントでこのように揉み合っているのでいいですが、これが仮に大陰線を伴うような大きな下落になってしまって、このリスクリアード3の水準を大きく下抜けるような動きが出てしまうと、決済した時点ではですね、リスクリアード3のポイントではなくて、3以上の値幅が出たところで決済となってしまいますので、ピンポイントにですね、損切りや利益確定を行うことができないというのが一つ難点かなと思います。今回はその点気にせずにですね、このまま継続をしていきます。それからポジション決済しましたので、結果がどのように表示されるかっていうところも見ていきたいと思うんですけども、先ほどお伝えしたように、このリプレイトレードのメニューを開きます。そうするとこのように結果が表示されます。現時点でトレード1回しか行っていませんので、終了したトレードの合計数は1、勝率が100。これがトレードを繰り返すうちに、ここの数値が更新されるという形ですね。このトレード一覧というタブに切り替えると、このように何月何日にエントリーして、何月何日に決済。取引のサイズはいくつで、利益、損失がどれぐらい、累計損益がどれぐらいといった数値が表示される形になります。はい。では続けていきましょう。はい。一旦ゴールデンクロスが発生しましたね。はい。今のところ反発が続いている状態です。はい、今ここのポイントですね、少し拡大すると、4時間足の移動平均線、デッドクロスが発生していますので、今回は条件合致したら機械的にエントリーを行っていきますので、ここに関してもエントリーを行っていきたいと思います。はい、先ほど PC が固まってしまってですね、リフレッシュしたらここのデータが消えてしまいましたので、今回結果に関してはですね、後ほど手動で集計をしていきたいと思います。はい、過去検証の方戻るとですね、今回ここでデッドクロスが起きてるわけなんですが、その直前に発生したこの手前の下落ですね。ここの部分の、半値部分まで戻ってきたらエントリーというふうに仮定したいと思います。先ほどと同じように一旦リスクリアード1の水準をマークしておきます。はい、今 50% 戻しの水準に到達しましたので、ここでエントリーがされたという形ですね。そしてその後下がって、リスクリアード1の水準に到達しましたので、この時点で一旦損切り位置を縦値のところに移動したというふうに仮定したいと思います。今回は再び反発して、このように縦値の位置まで戻ってきましたので、このトレードに関しては縦値決済で終了したということになります。今回は縦値決済になりましたので、その点書いておきたいと思います。そして最初のトレードに関してはリスクリアード3ですね。はい。では続きの予想を見ていきましょう。はい。今このポイントでも4時間足の移動平均線、再びデッドクロスが起きています。日足の移動平均線に関しては、先ほど最初にデッドクロスが起きた後、特に変化がありませんので、ここもエントリーのポイントとして考慮したいと思います。デッドクロスが発生する前の手前の下落に対して、半値水準ですね。ここまで戻ってきたらエントリーというふうにしたいと思います。はい。今回はエントリーの機会はなさそうですね。そのまま下がっていってしまっています。はい。そして今4時間足の移動平均線、再びゴールデンクロスしました。
今回ここでもですね、再び4時間足の移動平均線、レッドクロスが起きていますので、ここの点もエントリーを検討する候補のポイントとして見ていきたいと思います。先ほどと同じように、レッドクロスが発生する直前の下落の部分ですね。ここに対してフィボナッチを引いて、50% の水準まで戻ってきたらエントリーというふうにしたいと思います。今回も下がっていってしまったので、もしかしたらエントリーの機会にはならないかもしれません。引き続き様子を見ていきましょう。はい、今度4時間足の移動平均線、再びゴールデンクロスしましたね。では引き続き様子を見ていきます。ここのポイントですね。再び4時間足の移動平均線、レッドクロスになりましたので、ここもエントリーのポイントとして検討したいと思います。はい。直近の下落、このようになってますので、また 50% の戻りの水準が、ターゲットです。はい。今 50% 戻りの水準まで到達しましたので、ここでエントリーというふうにしたいと思います。先ほどと同様に、一旦リスクリアド1のポイントまで、このようにマークしておきます。今、リスクリアド1のポイントまでは到達しましたので、この時点で一旦損切りを縦値のポイントに移動したというふうに仮定します。そして利益確定の目標値は今回固定でリスクリアド3としていますので、再びその位置を表示しておきます。では、この後の様子見ていきましょう。はい、今、縦値の位置まで戻ってきてしまいましたので、今回のトレードに関しても縦値で決済という形で終了となります。この後も作業は継続して録画しているんですが、ここまでの内容で大体やり方は分かっていただけたかと思いますので、この先は早回ししていきたいと思います。はい、今ですね、2011年の9月から始めて、2012年の9月ぐらいまで来ましたので、だいたい1年分ぐらい実施したことになります。結果がこのような形です。この赤で印をつけたのが負けトレード。グレーが縦値決済、引き分けですね。そして緑が勝ちトレードです。結果を整理するとこのような感じになります。8回トレードして勝ちトレードが1回、引き分けが4回、負けが3回となっています。勝率は 12.5%、損益は計算上は0、トントンですが、スプレッドや手数料を含むとマイナスになることが考えられる結果です。勝率が著しく低いのに、計算上の損益が0で収まっているのは、引き分けでうまく逃げ切れたということと、資金管理をしっかり行ったからと言えるでしょう。このあたり、資金管理のお話ですね。ちょっとまだピンとこないという方は、概要欄に資金管理の教科書という動画を貼っていますので、参照してみてください。ではですね、ここまでの結果を受けて、なんだゴールデンクロス、レッドクロスなんかやっぱり使えないじゃんっていう風に判断するのは、ちょっと気が早いです。どの手法を検証するにしても共通して言えることですが、ここで検証終了とする人、もう一歩踏み込む人で大きな差が現れます。次はそのあたりをお話ししていきたいと思います。ではですね、今回実施した検証作業を振り返っていきたいと思うんですけれども、4つ重要なポイントをお話ししていきたいと思います。まず最初のポイントとして検証を行った期間ですが、今回は検証の方法を解説する動画ですので、時間の限りもありますから1年分しか実施していないですが、まず圧倒的に量が少ないです。今回行った検証ですね、一つ一つのトレードはだいたい2、3週間の保有期間ですので、スイングトレードに該当するわけなんですけれども、やはり検証の期間が短すぎます。この内容で行うのであれば、少なくとも数年単位、10年以上行っても多いということにはなりません。今回2011年から2012年まで検証を実施したわけですけれども、偶然にもですね、翌年の2013年くらいから長期円安相場が始まります。アベノミクスというのが本格的に始まった年ですね。ですので、さらに長いスパンで実施していくと結果が変わる可能性は十分にあります。それから2つ目の重要なポイントが環境認識です。今回の検証作業での環境認識、日足の移動平均線がゴールデンクロスしたらという条件だけで行いましたが、今回このお話をしたいがためにあえてこういうやり方をしました。動画見ていて途中で気づいた方もいらっしゃるかもしれませんが、今回の検証で行ったトレード、本来無理してトレードすべきでないところというのがいくつか含まれています。例えばこちらは2回目に行ったトレードですが、ここの部分レンジ相場になっています。このようなレンジ相場ですね。ですので、レンジ相場の真ん中で売って、このレンジの下限のところで跳ね返されているわけです。レンジ相場の特徴に関しては、こちらの動画で詳しく解説してるんですが、一般的にはレンジ相場の真ん中というのは取引には適さないポイントです。それからここのトレード、この左側の部分ですね。ここは早回ししたポイントなんですが、ここも結果は負けています。これショートのポジションを持ったんですけども、逆行して損切りになっているパターンです。ですが、この時もこのようなレンジ相場になっていて、またレンジのど真ん中でエントリーをしています。ここも確かにゴールデンクロスはしているんですが、
レンジ相場の時というのは移動平均線も絡みやすくなりますので、ゴールデンクロスとかデッドクロスとかは通常より発生しやすくなります。ということで環境認識、まだまだ見直す余地ありそうですよね。このようにインジケーターだけを見ていると結構レンジ相場だということを見逃すことってよくあります。今回の少ない検証回数の中でもレンジ相場の中でのゴールデンクロスとデッドクロス2回発生していますから、この2回のトレードでエントリーしなかっただけでも勝率と損益は改善します。無駄なところでのエントリーを防ぐだけで結果が向上することの良い例と言えるでしょう。それから3つ目のポイントがエントリーのセットアップです。今回エントリーする条件として4時間足でゴールデンクロス、デッドクロスが発生したらというふうにしましたが、例えばデッドクロス1つを例にとってもクロスの仕方というのはいくつかパターンがあるわけです。例えばこちらの図の左側の部分、赤の移動平均線を短期の移動平均線、青の線を長期の移動平均線と思っていただきたいんですけども、このように長期の移動平均線がまだ上方向に向いている状態で、短期の移動平均線がデッドクロスをするという形もありますし、右側の図のようにですね、長期の移動平均線がすでに下降に転じている状態で、短期の移動平均線が上から下にクロスするという形もあるわけです。一般的に移動平均線というのは傾きがついているとサポートやレジスタンスとして機能しますから、左のように上昇してきている移動平均線に対してクロスするのと、すでに下降している移動平均線に対してクロスするのでは挙動に違いが現れます。さらに今回はですね、上位足の移動平均線を表示するようにしましたけれども、この上位足の移動平均線との位置関係でも、上昇につながりやすいゴールデンクロス、下落につながりやすいデッドクロスの特徴というのもあるかもしれません。そのような特徴を見つけたら、それを取り入れてもう一度検証をやり直してみる。このように検証の結果を振り返ってうまくいくとき、いかないときで何らかの共通要素がないかどうかを分析してみる。こういった作業が重要なんですね。この1回検証した結果が出揃った段階で終了としてしまっては、せっかくですね、検証の条件を定めるという計画を行って、そしてその通りに実行としているのに、PDCA の Do のところで止まってしまっていて、その後の分析で得られる気づきとか改善がないまま終わってしまいます。よく手法の優位性とか、その人なりのエッジとか言いますけれども、そういう優位性とかエッジって、こういう気づきとか改善から生まれていきます。はい。最後4つ目、パラメーター調整は改善にあらずという点なんですけども、これはですね、特に初心者の方で、インジケーターを使っている方、特に注意して聞いていただきたいんですけれども、今回は移動平均線というインジケーターを使って検証を行ったわけですが、検証を行っている間、もしくはリアルタイムの相場でトレードしている時でもいいんですが、大きな動きを取り逃した。でも今回とは違う移動平均線の期間を使っていれば、その動きも取れていたかもしれない。そういうふうに考えたことがある方、経験した方もいるかもしれません。例えば真ん中の大きな動きに注目してください。ここでゴールデンクロスしているんですけれども、ここの部分の上昇トレンドというのは、今回使用したインジケーターではエントリーの条件を満たさなかったんですけども、例えばここの部分もですね、5と10の移動平均線の期間を使っていれば、ここも取れたなとか、逆でもいいです。この期間にしていれば、ここの負けを防げた。じゃあ移動平均線の設定を変えよう。これは改善でも何でもないということです。先ほどもお伝えした改善というのは、あくまで全体最適のために行うもの。このように特定の動きに対応してパラメータを調整するのは部分最適でしかありません。特定の動きに合わせて移動平均線の期間を変えたり、MACD を追加してみたり、RSI を組み合わせたりして、ここの動きを取るためのパラメータを調整していく。こういう特定の動きに合わせてインジケーターを変えたり、パラメータを変えるのをカーブフィッティングと言います。大体こういうことをするとですね、ここの部分は取れるようになるかもしれませんが、他のトレードですね、例えば、はい、この1回目のトレード、このトレードが今度は取れなくなったり、違うところでの負けトレードが増えるとか、モグラ叩きになります。パラメータを変えること自体は悪くないんですけども、変えたら変えたで全体を通して結果がどう変化するかを見ないと意味がありません。昨日はこの設定だとうまくいった。先週はこの設定にしていれば利益が出ていたというように考えるのは泥沼にはまる入り口ですので注意してください。改善を行っていくっていうのはあくまで全体最適の視点が必要ということですので、その点を忘れることなく過去検証に取り組んでみてください。はい。ということでですね、今回は過去検証はこの動画1本見てもらえれば十分という動画を作りたかったので、だいぶ長くなってしまいましたが、ここまで見ていただいた皆さん、ありがとうございます。動画の冒頭でもお伝えしましたが、僕は勝てるようになるまでとにかく過去検証を繰り返しました。
そして勝てるようになったらそれで検証は終わりというものではありません。実際にトレードしていてどうすればいいか悩んでしまったような場面ではもう一度検証してみたり、こうした方がいいんじゃないかというアイデアが思い浮かんだときは、そのアイデアを取り入れて検証してみたり、日々相場を見ていて気になることがあれば調べます。勝てるようになるかどうかって結局そういう地道な一歩一歩の積み上げです。自分の目で確かめなければ気が済まない。ぜひそう思えるようになるまでやってみてください。今回の動画参考になったという方は高評価をいただけると次回以降の動画作成の参考になります。それではまた次回の動画でお会いしましょう。さようなら。